新越放送創立70周年記念映画ペルセポネーの涙。主題歌を担当するのは人気実力派アーティスト彩香。今回ですね、監督の方からもう熱烈なオファーを頂戴しました。もうそれがまず何よりも、嬉しかったです。長い年月の中で決して揺らぐことがない、愛、そこがテーマになっている映画だというふうにお聞きして、私が、制作中だった未発表の曲、まだ世に出してなかった曲だったんですが、100年といろという曲、この曲が映画にぴったりだねという話になり、この曲を楽曲提供させていただくことになりました。で、この100年といろという曲、タイトルに込めた思いとしては、100年っていうのが、まず人生、といろっていうのは、まあ本当人それぞれの人生っていうところで100年といろというタイトルをつけました。そんな、永遠を感じられるような、瞬間を思い出せるような、この曲を聴いたらそのあの美しかった瞬間っていうのをこう思い起こせるような、そんな曲にしたいと思って書いたのがこの100年といろです。映画とともにお楽しみいただけたらなと思っております。みのりさんのことは愛してます。そうは見えなかったが、ふーたん返してください。何のこと？ふーたん、私またあなたを見つける、絶対に。ペルセポネーの涙。